このチャンネルでは休日を利用して日本一周を目指して全国の観光スポットを紹介しています。何来る？あ、かわいい。写真撮ったら。오늘 200g500円やってもっと安くな？お値打ち今のみたいねお湯あるからそれだけ？で乗ってていい？違うけど。なんかすごい違うって言ったら全然違うよこれで。いや、ちょっと味見しよう。どういったらいい？はい。お茶より。
いい香り。5000円。5000円だってこれ。5000。梅だ。しかも勝手に食べていくのかな、なんか。すぐはないって。食べてきた。下に行くわ。え？こっち？さあ。うまいっていうだけやったらこれコスパいいね。コスパいいね。あんた。すごっ。
人慣れしとるよ。何食べるんやろ。うんちとお邪魔します。20分15分ぐらいじゃなかった。これ何これ。これすごい。これすごいね。目で見とるよね。次はおしゃれなのがベッドが挟まってる。トイレがこんなになってる。
もあの辺の木ぐらいからこの建物のところでなんかでも天気良くなってきたな。いいわ。待って待ってまたまた。ほら。
ビル。
方向でも見れる。今そんな変わらんと思ったらこっちで買おうかなと思って。